Day 27。どこでも働ける力を持つ新しい時代の生存力。これからの時代、どこでも働ける力は生存力になります。もし災害で会社へ行けなくなったら、もし住む場所を移動しなければならなくなったら、一つの会社、一つの場所、一つの肩書き、それだけに頼りすぎると動けなくなる時代です。少しずつでもいい、どこでも働ける力を身につけていく。パソコン1台でもいい、スマホ1台でもいい、自分で仕事を作れる力を少しずつ増やしていく。その力は人生を立て直す力に変わっていきます。